僕ロックンロールが大好き。こんにちは、山田礼二です。ヤングサンデーです。お元気ですか？いい映画って何だと思いますか？だからね、面白い映画、いい映画。僕にとっては、そこにね、作り手の人間がそこにいるっていう。例えば、庵野秀明の映画だったら庵野秀明がそこにいるとか、ウッディ・アレンの映画だったらウッディ・アレンがそこにいるっていう。映画館に行くっていうのはその人に会いに行くっていう。でその人が、面白い話をしてくれるっていう、もしくはその人の一番やばい話をしてくれるっていう、そういう体験みたいなのが俺映画体験だとどっかで思ってるわけなんですよね。でところがですね、今回のガーディアンズ・オブ・ギャラクシー3マーベルなんですよね。そもそも大昔の、アメリカのコミックを原作にしてるんで、なかなかねそれを使って誰かに会うっていう感覚っていうのは難しいんですよね、そもそもがね。ところがですね、今回のガーディアンズ・オブ・ギャラクシーのシリーズはどう考えてもですね、アライグマの中にあいつがいるんですよね。誰かっていうと監督のジェームス・ガンですよね。アライグマの中にもいるし、主人公のね、無名の主人公の中にもいるし、もしくはマッチョなあいつのね中にもいるしっていうね、あれもしかしたら全部ジェームス・ガンなんじゃないかっていうくらいに、監督がそこにいるっていう、もうめちゃめちゃ面白い映画だったわけですよ。早い話傑作ですね、この映画ね。でよくスター・ウォーズと比較されて今のスター・ウォーズだっていう人いらっしゃいますけど、確かに共通点あるんですよ。スター・ウォーズってルーカスに会いに行ってんですよね。でルーカス何したかっていうと父親をぶっ殺したっていう話。これ同じことやってんですよね。ジェームズ・ガンは映画の中で父親をぶっ殺す人なんですよ。父親をぶっ殺す人が父親をぶっ殺した後どうするかっていうのが今回の話なんですよ。これが非常にまたそのジェームズ・ガン物語がね、さらに面白くなってる。でこの映画別に見なくてもいいです。見なくてもこのヤンさん見たらジェームズ・ガンっていう人が何をしてきたのか、そしてですね、選ばれなかった人間がどうやって生きていけばいいのか、選ばれなかった人間がいかに素晴らしいかみたいな話をね、勇気をもらえる映画なんですよね。この映画ね、だから語り継がれると思います。我々も語り継がなきゃいけないと思ってですね、ヤングサンデーですね、ジェームズ・ガンが何を仕掛けたのか、何がいい映画なのか、そしてですね、どういう結論に至ったのか、そしてロケットは、そして、毒々モンスターってなんだとか、そういう話まで、そして工藤官九郎ってどうなのっていうところまで、いきたいと思います。山田礼二のヤングサンデースタート。令和の恋は0時で花咲く。惚れた晴れたの夜の街、恋のトレイにハイフヘホ。あなたを待つ癖バレないようにそっと隠した頬杖の跡、真面目な気持ちではないと、遊びのつもりでうないと、後には弾けないサタデーナイト。もう始まったのかしら、またなしなしの3時間。あら山田礼二のヤングサンデー、あら山田礼二のヤングサンデー。山田礼二のヤングサンデーイエスということでやってまいりました。毎度おなじみご機嫌な番組山田礼二のヤングサンデーの時間でございます。何笑ってんねんいやコメントでもう長野のあれでしみちゃん大丈夫かみたいなね、いっぱいありますけれども、ご心配ありがとうございます。物騒な世の中になってまいりまして、本当にしかも地震も地震昨日怖かったですね。
ちょっとね徐々に近づいてきてるんじゃないかと。何がな首都圏。なんでお前楽しそうな。いやいやこれは危ないですよ。いや危ないと思いますけ皆さんど。用心してくださいね。はいはい、というところでまあとはいえとはいえこんな面白い映画語らないでいるわけがなんかすごいテンション上がってたね。いや久しぶりにねガーディアンズ・オブ・ギャラクシー。バーベルにはまりましてコロあナ禍でんたすごいもんね。うんすごい遅れてめちゃくちゃハマった一応出てるやつ全部見たんですよ。いやマジすごいよ。そんでまあほとんど見ちゃって、うんそれでまあちょっと一回ディズニープラス解約して、うんで一応さそのいろんな新作が出るじゃない、うん2ヶ月に1回ぐらい、うんそれもまあチェックしたりしてさ「ラブ&サンダー」とかさ、うんしたりなんしてさかいろいろ見じゃねえんだよていった中でただやっぱここ数年のそのエンドゲーム以降のって、うんうんやっぱりちょっと熱量がさうん徐々にこう、うんでフェーズ5かな今うん5だよね多分がこの間のアントマンで幕開けしたんですよ。うんおおめでたいで。アントマンまあ面白かったんだけど、まあ予想通りだなみたいなおうおう言われてる流れの中にあってまあまあそうなったかみたいな。で今回この「ガーディアンズ・オブ・ギャラクシー3」って逆にこれどういうふうに料理していくんだろうっていうのを注目してて、で見てみたらまあもう超ド級のエンターテインメント。だったね。もうこれはね、アルマゲドンを見た感動ですよ俺は。懐かしい。アルマゲドンみんながさ降りてくるじゃん宇宙船から号泣。もう歩いてるだけでアルマゲドンじゃんと思ってあまあそういうことですよ。 Do wanna close my eyes は流れなかったけど流れなかったまあでも俺の好きなね昔だったら曲も G メン75でしょ。 G メンそうそうそうあれでしょ。西部警察そう横並びでやってくるっていうさ。あれ元祖誰なんでしょいうやね。日本だと G メンじゃないの。 G メンなのあ西部警察じゃない。黒沢じゃないんだその後黒沢でやってった。わかんない7人の侍かやってんのかな。竹さんかもしれないし。いやいやまあまあそんなありましたよ。ということでまはいあちょっと非常に面白かったのでこれ絶対やりましょうレイさんっつって。うん。でまあ一応うちはね、うんガーディアンズ・ギャラクシーは結構やってるんですよ。やってましたやってんね。でレイさんも好きだし、ニコロンダン辞書でやってましたもんね。やってる懐かしいよ。めちゃくちゃ前だけどもうだからそう8なんだっけ6年だっけ。まあ結構前だね。結構前。 2014年じゃなかったあれやったの。まあだから映画の1は。ワンはワンはで2やった時に1の話したんだよね。うん。ただこれ3は、うんこの2の間にインフィニティ・ウォーとエンドゲームがあるんですよね、うんでそれを踏まえた上での3だから、うんクルさん見てないんでしょ。俺見てないからマジでビビってガモーラとそんないつそんなにべっちゃべちゃになってたっけと思ってちょっと記憶がなく。べってちゃべちゃってないの。でホリデースペシャルネットフリックスじゃあディズニープラスで見たんですよ。そこでも別にガモーラもう失ったっていうところやったから、はいはいガモーラいつってなった、うんはいああなったのが、んだから知らんかったわ、うんでも面白かった、んそれでも面白かった。清水さんも結構ハマってましたよね。はい、僕は1作目でハマり、2作目でちょっと心が離れかけ、3作目で見事に帰還しました。ありがとうございますお。かえりなさい、ありおかえりがとうござないまさい。はす。清水は帰ってくる。ということで、今日はね「ガーディアンズ・ギャラクシー3」の特集ということなんですけど、まあ冒頭でね話したはね、まあいい映画何かって話ですよ。何これあですかというくまでも俺個人の趣味の話だよ。うんうんうんだからね映画作る時にさ大体さ2つに分かれててさ会社が作ってるさ仕事で作ってる映画とさ個人が作ってる映画っていうかさ委員会ものみたいなねうん、やっぱりちょっとインディペンデントっていうか自主映画的に作ってる映画どっちかによるんだよね、うんうんまあ、その間にあるみたいなさ、うんうんそうするとさエンタメなのか私小説なのかみたいなところで毎度のぶつかりがあるんだけどさ、うんうんうん今回そのまあざっくり分かりやすく言うと、まあ、作品としての価値っていうものが作品ねだからその作者これ私小説タイプね作者の体験とかメッセージっていうのがこれが一つの、まあ、作品としての映画。うんっていうのと商品としての価値作品と商品に分かれてるところあんでね、はいはいはいでその両方を兼ね備えてたら最高だよねっていう、うんガーディアンズ・オブ・ギャラクシーいやマジで私小説なのに、うんエンタメとして完成されているっていうおー完成されすぎてるくせにめちゃくちゃジェームス・ガン本人がこの辺にいるっていうまたいましたかまたその庵野さんのパターンなんだけど庵野さんはもっとバランス悪いわけ。この辺にいるわけでしょ。いややめてやめてくれやめてくれ
コロナ禍明けたからってお前やめてくれやめてくれ近くに来ないでくれ珍しく来ないでくれ。いやもうやってないパターンやろうかなと思って。ないガンちゃんがここにいるわけでしょ。ガンちゃんここにいるから、はいでもガンちゃんは巧妙なんだよ、はいロケットの中にいたりするから。はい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 。だからその安野さんの場合はなぜ概念としての安野秀明がこの辺にいるみたいなさすごい不思議な感じになるんだけどさまあそんな感じでね、圧倒的な完成度があって、はいはいはい私小説でありながらエンタメであって、んうんうんしかもまあ冒頭で話しましたけどなんつうのあれさ元々の企画がさ、うんマーベルの昔のコミックをみんなでいろんな脚本家が集まって、でなんか面白いの作れないかってやってる中で、誰も手出さなかった漫画がコミックが「ガーディアンズ・オブ・ギャラクシー」でそうある女性脚本家の方がみんなやらないから多分これいいんじゃないのって言って拾った、その企画を引き継いだのがジェームス・ガン。頭からジェームス・ガンじゃなかったのね。もう最初のだからそうでそのなんとかなその女性が拾ってるんだけど、まあでも基本的にまあ人気もなかったし「ガーディアンズ・オブ・ギャラクシー」だからその求められてない作品なるほどなるほど。っていうものがここまで、うんまあ、エンタメとして圧倒的な完成度を持ったものになったっていうね、でもその演出の話先にすると、本当に全編にわたって程よい緊張感と、はい程よい緩和が続くんだよね。ですそれはね。そう。やりすぎない程度の引きとまあその気持ちいい解放が繰り返される、お得意の音ボケも入ったりとかね。ギャグも入ってくるし、で割とその2作目よりはちょっと重い雰囲気で始まると思いきや、いきなりふざけた、ぶっ飛んだ設定まで入ってくるし色もカラフルになったりとか、まあ、いろんな仕掛けでずっと楽しませてくれる、そうでしたね。いや本当に。まああとその単純にこんだけキャラクターがいて、全員に見せ場をちゃんと持ってこれてるっていうのが、まあすごい凄まじい構成力だなと。技量の脚本ですよ。だから見せ方と長期連載の漫画の最終回だよな。ああそうですそうです。だからもうこれ以上続けられないんじゃないのってやっぱ思っちゃう。もういいよもういいよ。もうだからでもさジェームズ・ガンが離れるからさ全く違う座組でまあねまた新しく新しくねなるロケっていうットたちの話っていうかその新しいチームとして。だからこういうものはもう求められないかなっていうかもしれのはあっないですねてですね。同じこと続けてもね、あれですもんね。それは圧倒的完成度、私小説エンタメという意味で「スター・ウォーズ」と近いということですか。いやいやいやそれが実はですね違うの。タオだって私小説じゃない。私小説にちょっと近いじゃんあれも。作ってるガンちゃんが面白すぎる、なるほど。この人が。はいで俺と同じ誕生日じゃあ誕生日じゃないですよ同じ年の生まれです、はいはい1966年生まれおーなんですよ。でまあなんつうのかな、まあ、オタク監督ですよ。オタク監督。でしかもこじらせたオタク監督だし父親との確執を抱えたオタク監督なんであらあらあら非常にA 監督とそっくり。 A 監督とね。あの近くに来るのでおなじみのA 監督とさっき実名出して今出す意味あるそれ。ちなみにもう一回近づきましょうか。うるさい A 監督ってもう安藤監督ねに安藤監督になる可能性なっちゃうですね。ちなみに映画監督って基本的に映画オタクなんだよねほとんどなんだよ、はいはいはいただ、気そうですね質としてのオタクがやりすぎてるっていうか、オタクっぽいオタク監督っていう人たちがまあ跳ねてる時代でもあるわけで、はいはいはいそれでまあその今俺オタク系映画監督の時代になってんなとは思うわけですよ。なんだっけデルトロさんでしたっけ。デルトロですね。はい、でこれ世代的に本当に近くて、はいタランティーノ63年デデルトロ64年って並んでそして66年にガンちゃん出てくるからあなるほどージェームスさん。まあこの辺の世代って60年代生まれのそのオタクまあギーク実体験よりもコンテンツ体験の方が大事って思っちゃう。あでそれを知ってることが重要ですげえニッチな方向に行く。なるほどそれで挙句の果てにジャパンカルチャーにたどり着く。なるほどこの辺の人たちはみんなそうパロディをパロディをやりたがるという、だから俺たちはありがとうって言ってるわけですよこの人たちに。まあそうですねありがとうデルトロだし、ありがとうタランティーノなわけで、タランティーノありがとうただ気質がちょっといろいろあってタランティーノは B 級映画に行きがちだし音楽に行きがち、でもそのデルトロさんは会場に行くわけで、そうですねだからこの辺のところのその芸風の違いがちょっと面白いよね。こっちはだからどういうものができるかっていうとタランティーノはこういうものができますよっていう、そのあとデルトロさんの方は、明らかに日本の怪獣ものだし、巨大ロボットものとかでやってくれるみたいなので、はいほら
日本好きといえばんフィフスエレメントの人いたじゃないですか。うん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 、あの人はオタクじゃなかったんですフィフスエレメントだっけ？あれですよね。名前出てこねえや、ごめん。やめてくれるレオンの方ですよね。ロバート・ゼメキスじゃなくてなんでやねんリック・ベンソンっていう。リック・ベンソンだ。そうだそうだ。リック・ベンソン。リック・ベンソンね。俺2回待ってるのにね。そう2だ。回もインタビューしてんのに申し訳ないです。すぐ出てこない。遊びに来てください。恐ろしい。リュックさヤンさんにぜひ。ということで、はい。ね。でリュック・ベンソンは日本ではないよね。あ、そうでしたっけ？うん。なんかわさびとか取ってなかった？あれ違うっけ？むしろだからこの人たちが日本に寄りすぎてる。リュック・ベンソンってフランスの監督だしね。でバンドデシネの原作のものとかを撮ったりとかするしさ、で人本人本当にさスキューバダイビングとかやるしさ、じゃあオタクっていうよりもちょっとリアルな方に寄ってますっていう方ではありますけどね、非常にスタイリッシュなね、だから映画を撮るっていうかさ、むしろだからそのもう一個前の世代のノリっていうかね、まあそれはともかく、だからそのねデルトラ監督こんな感じになったりとかするわけですよ。この間ね中野ブロードウェイに来てたとかって、そうでこんな風にさ日本に来てはさ怪獣とさ楽しくやってんの見てさ、ありがとうみたいな感じになるしさ、この人たちの映画を俺たちも見たいななんて思ったりするわけじゃないですか。でその2つ年下のガンちゃんどうかっていうとこんな感じになってます。うわありがとう。そうじゃん。ありがとそうじゃん。ありがとうね。めっちゃブライブ先生怒られないパターン。絶対怒られはしんやろ。いや大丈夫だと思います。ポージング大丈夫。ポージング多分大丈夫だと思う。めっちゃかっこいいよ。そうなんですよ。ハワードや。でもちろんそのだからこの人日本のばっかりに寄ってるわけじゃなくって、典型的ななんていうの俺の世代で多い B 級映画愛とあとパンクなんだよね、ノリが。だから過剰な暴力表現とかが大好きなわけ。つまりこの人ってそのめちゃくちゃさこの人さ受験勉強してると思うんですよ俺。ガンちゃんって。ガンちゃんってこの人ね最終的にねコロンビア大学かなんかの大学院かなんかでね脚本の修士課程とか取っちゃう。でその若い頃からすごいちゃんと学校行ってる人なのこの人で、学校行ってちゃんと勉強してる、でお父さんがろくでなしだったっていうので自伝でちゃんと語ってるんです。で父親に虐待されてたっていうことも公言されてて、でそれが全部映画に出てるっていう方なんですよ。でそうするとさそういう人たち山ほどいるわけで、ロケットは俺だって言ってるんですはっきり、もうインタビューで。でロケットみたいなやつは世の中にいっぱいいる、俺の友達にいっぱいいるみたいな感じで、つまりアライグマのロケットみたいな、親に虐待された改造された、俺は改造されてんだっていうことを大体インタビューで星ヒューマンみたいな、それにそういうようなことを言ってる。つまり教育虐待みたいなことを受けてる、もしくは父親の暴力、で母親を殴ってたらしいですからね。でそんなこんなんで、どうなるかっていうとさ、やっちまえいつかぶっ殺すみたいな、すごく真面目にやってる人って、裏側でそういう暴力衝動を抱えがち。真面目な人ほどこういうものに救われてるっていうのもあるかなと思って、で特に君ら氷河期世代も同様なんだけど、クールな怒りを抱えてるずっと。で偽善者への抵抗っつうの、だからそのいいこと言っちゃってるやつぶっ殺したいっていうことなので、彼が撮った映画っていうのはヒーロー批判から始まってるんです。これが最初じゃないですよもちろん。だけどヒーローって言うけど、みたいな、あいつらさ、みたいな、そういうヒーロー大好きなんだけど、あいつら実際いたらさ、やばいやつだよね。ボーイズみたいなことになるんですよ。その通りですよ。で今そういう傾向すごく強くて、その世界中でヒーローの嘘に乗れなくなってるっていう。確かに。だから今みたいな時代にマーベルでとか DC とかでヒーローを作るというとひとひねりしなきゃいけない。それくらい君らはひねくれてるから簡単に乗るもんかなるわけじゃん。騙されないぞ。で一つはそういう時代に乗り遅れたキャプテンアメリカ悲しいみたいなやり方をするか、もう悪に振り切ったアイアンマンにするか。別に振り切って
しての来客いやいや軍需産業でまあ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 中心にいるからアメリカの悪を象徴する人間が人々のためにっていう方向でやるか、もうとにかく工夫が必要になってきて、でもう一方ではヒーローやってる人は全員やばいやつだって来たしみちゃしみちゃんこんにちは。しみちこんばんゃん。は。ザ・ボーイズんはいはいみたいなうんシリーズが当たるっていう、うんつまりそのヒーローっていうものに対してつまりいいことをしようとしている、それからその自由と民主主義でみんなを幸せにするとか言ってるアメリカ自体がおかしいんじゃないか、もうね、もう崩壊しかかってんだろと。そんなものばっかり作ってるアメリカが。そうですね。だから俺たちだって分かってんだよ悩んでんだよっていうそういってういうまたそのメッセージが幻想で我々をこう我々はちょっとなんか麻酔のふざけんなって思いつつガンちゃんありがとうとか言わされてるっていう、ね言わされてんねんまんまとやどっちやねらまんまとやられてますよ。でちなみに先ほど言ったそのスーパーってこれ何作か脚本書いた後にさ、撮った映画監督なんですけどさ、見ました？見たと思います。俺見てない。いやもうひどいでしょこれ。ひどいんだ。ね、本当に俺ある日しょうもなかったなって思うでイベントでうんヤンさんファミリーの男の人が絶対見てくださいっつってこれ俺 DVD 渡されたんだよね、これねそれで見ましたけどね、久世さんこれどういう映画かっていうとですね、はいある冴えない男がヒーローになろうとするんですけど、悪は許せないと、ヒーローや。大したでも能力は自分にないと、どうするかっていうとスパナ持ってはバコーンあ、通り魔やないかい。通り魔これでやないかい。血バーン流しながら人々そのちょっと悪いことしたやつだから横入りとかするとさ、はいはいこの人バコーンいくからさやりすぎやないか。もうそれが出てきた瞬間にさ、はい最初その結構オフビートで笑える作品かなと思いきや、はいはい全然笑えなくなってくる、ドン引きしていくというやばいやつやん。そだいぶやばいやつですね、そんなようなものだからこれはね世の中に対する偽善に対する怒りみたいなものがあってでその、ボーイズみたいなものも生まれつつちょっと流行ってんだよねそういうのがねだからだいぶ前ですけどね、キックアスとかありましたね。デッドプールとかちょっとオフビートで、正面からヒーローっていうのを描かない、ちょっと斜めからヒーローって何っていうのを入れてくるっていう問題提起としてのヒーローものっていうのがちょっと流行ってたなっていうことなんですよね。そんなこんなでジェームズ・ガン監督こんなところもこんなお茶目な表情もこんな方ね素晴らしいですよ。これは本物のあれ？本物のラックーンですね。でも、はいでもあれ CG でしょ？あれは CG です。これ多分本物だと思います。へでこの人はやたらと小動物が大好きでやたらとそうで、先ほど言ってたこの回あれですよ今更やってますけどマーベル、このガーディアンズ・オブ・ギャラクシー、同じ場所で、すでに、マクガイアがやってまして、1ヶ月ぐらい前に、しかも町山さんとやってるいやもう完璧じゃないですか。町山さんの本がここにあります。ありがとうございます。町山さんの本がここにある。そうでも町山さんはいない。いない町。山さんいないけどでも本はある。本はあるんだ。はい。町山さんありがとうございます。それ。ちょっと町山さんの方に書いてあったことからちょっと引用させてもらうと、こういうシェルドンに似てる。シェルドンに似てる。こういうね小説を書いてるこの人トイコレクターってでそのトイコレクターっていうのは自分のことをモデルにして書いてるらしいのね。おもちゃ集めをしている男がおもちゃ集めをしてる場合じゃないなっていうふうになるんだけどこの中で出てくるその主人公が父親に虐待されてる。それがだから本人が書いてて自分のこととして書いてるっていうことなのでこれはもう皆さん有名なんですよねこの人ね。どんな虐待されてたんですか？なんかお母さんのことボコボコにするんだって。あかんって。お母さんの。お母さんのことでそれでしばらくクズやん。そうクズでしばらくするとすごいな堂々とクズやん。なんか典型的なパターンなんだけどクズ男の典型的なパターンとしてしばらくするとごめんっつってちょっとうわ優しくなる出ただからしばらく優しくお父さん優しくなるからで普段子供も殴ってっからだからいつも日常的に親に殴られてっからお母さん一発殴ってくれるとしばらく優しくなるからお母さん殴ってくんねえかなって思ってたって言ってるのこれ。やば。だいぶだからやばい人でしょ。でこれやがばいねこの人の映画作品の本当にもうしょっちゅう出てくるあれにもこれにもこれにもってみんなお父さんに虐待されてお母さんに虐待されたりしてで親を殺すって話ばっかりずっと撮ってるのがジェームズ・ガン。いやーなるほどね。そんな親父ばっかりがいるのが俺の周りがそうだったんだと。でみんなの気持ちを代弁して俺が親を殺すんだって映画をずっと撮ってるみたいな人でもあるわけです。だから
2でガーディアンズ・オブ・ギャラクシーの2で、ネビュラとガモーラがあんなひどい目に遭うサムス、完全にそうなんですよね。で、親殺しありましたね。はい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 。お父さん殺してますからね、うん2でね。でまあそういう理由でやってました。で問題は今回はその後の話をやるっていうんで、ジェームズ・ガンの今の気持ちみたいなもの、今どういう結論に行くかって話になってるっていうことなんですけど、その前にこの人が、先ほどのドクドクモンスターの話ありましたけど、はいはい。コロンビア大学からトロマエンターテインメントに行くんですよ。ほうほうほこの人このトロマエンターテインメントっていうその B 級ホラーとか、そういうものを作ってる映画が、これがねカリスマ的な人気があった。で一部のそのパンクで、みんな死んだらいいのにと思うような若者たちの屈折した気持ちを拾って、でそれを代弁するような大暴れ映画っていうのを撮ってたのがこの映画会社で、彼そこに入る。でこれの続編に出たりしてるらしいよ。出てあるんだ。そうでだから本当にで全てはこの悪魔の毒々モンスターから学んだみたいなことまで言ってるらしいです。自分の原点なんですね。原点でこれどういう映画かっていうと、冴えないモテない男が、ある化学工場かなんかで廃液かなんかで、そのなんていうの化学物質の中に落っこっちゃうの。怒っちゃった。でドロドロになっちゃうの。あらあらあら。だからもう見た目もひどくなっちゃうの。こうでしょだって。そう、そしたらスーパーパワー手にしちゃうおめでとうかな。どうだろう。でこいつが大暴れするっていう、つまりその見た目が最悪な状況なんだけどエネルギーその心は純粋で綺麗なやつ。っていう、まあ、フランケンシュタイン型っていうかモンスター大暴れ型っていう、でこいつは実は俺たちだみたいな乗り方をして、こいつの大暴れを見るみたいな、まあそういう映画なんですよね。これ何年ぐらいの映画なんですかね。80年ぐらいかな。80年84年だって。4年か。84年だとすると大学入った年だね。俺たちが。ザ・トクシック・アベンジャーっていうタイトル。なんで発音よくすんねんって。だから現代なんないのなと思って。これ放題でしょ絶対。そらそうやろ。放題に決まっとるやないか。日本語やもん。そうだから直訳じゃないってことね。毒々モンスターってどう言われないの。でねこの時流行ったんだよこういうの。で一方でだからその悪魔の生贄みたいなのもあるし、資料の腹渡とかね。資料の腹渡とかそういうそので。ロックンロールだったわけある種の。ああロッキーホラーショーもまあそう。ロッキーホラーショーもそう。つまり大人がダメっていうものに突き進んでいく感じっていう。それを若者たちが作り出していくっていう。エログロナンセンス。エログロナンセンスでそれをやるともうなんていうのロックコンサートみたいにイエーイってやつ。もっとやれぶっ殺せ。まあ日本とアメリカとね映画の見方も違いますもんね。声わーって上げたりとか握手したりとか。こういうの多かったですよね。ハエとかあったりするザ・フライとかなんかそういうの多かったです。めっちゃ的確に今表現したのはザ・フライのことを。ハエとかあったりするザ・フライ。それいやまあそうやわと思って。まあこれは毒やし、あとグーニーズでもこういうキャラ出てきたもんな。まあちょっとそれ違うけどいい役やったけど。なるほど。そうなんですよね。だからまあこれが好きってことは、もう仲間だなみたいな感じなわけですよ。そういう気分抱えてた人たちにとってはさ。ただでそれでまあもう問題はさ非常に悪趣味なことが好きなこの人、つまりここからスタートしてるから、で綺麗事嫌いだからだからスーパーでスパナで相手殴るし、なんならヒロインの顔に穴開いちゃうしたもうすごいんだわひどいんだわ。そうヒロインの顔に穴開くの？そうつまりもうなんか見てる側がノリノリで喜ぶかドン引きするかどっちかっていうか非常にピーキーな映画を撮ろうとする。俺は引いた派ですね。引いた派だね。だけど乗れる人は最高に乗れた。だけど客が少なかった。そこのチューニングを変えたっていうのが一番でかい。彼がガーディアンズ・オブ・ギャラクシーでそこで悪趣味をだいぶこう抑えてる。そうですね悪趣味ではなかったですね。全然悪趣味は。っていうのがあってね、まあその前にですねスペシャルズっていう作品をやってましてね。これもだからなんつうのはみ出しヒーローが集結みたいなのをごく初期にやってたりとか。同じようなのばっか撮るんです。いやこれがだからまあ序盤から最初からまあそういう気質なんだよね。ヒーローものはみ出しものみたいなものが好きで、このひどい放題は日本の会社がつけたらしくて全く関係ないらしいです。メインスパイダー2だから本当は原作はスペシャルズっていうらしくて、なんでメインスパイダーか全然わかんないっていう。またメイン緑も青ブラッも出てきてクとあれしたってこと。まあひどい。それはもう町山さんもね怒ってましてねわけがわかんないんでスペシャルズが正しいです。スーパースペシャルズと S で続いてきはったんですね作品ね。
よくわかんないけど、でなんかとにかくこの人が、ガンちゃんが跳ねたのがこの「スクービードゥ」っていう、これ日本でもアニメ割とまた S 結構当たってたんですよね。これの実写版っていうのがこれが結構大ヒットしてたっていう、知ってます？スクービーいドゥ。やバンドのスクービードゥは知ってます。俺もそうやわ。でもこのアニメ日本でも放送してて、なんだろうな、ちょっとしたなんだホラーではないけどね。ちょっとグーニーズみたいやん。ちょっとグーニーズっぽいですね。ノリはでもすごく似てて、冒険者なんですけど。スクービードゥオンゾンビアイランドって書いてますよ。要素多いですね。で若くしてこの時これで跳ねるガンちゃん。で一旦これで売れて、しかも彼女もできて。なんでそんなこと知ってんの？結婚もできて、彼女いたんですよあちこちでインタビューとか転がってるんで、そこで良かったって町田さんも書いてますけど、で調子良かったんですよ。それで結婚します。おめでとうございます。でうまくいってたんですよ。でしかもその後もう大好きだったホラー、しかもホラーやるんですよ。しかもロメロのゾンビのリメイクみたいなことまでやると。でこれ当時の彼女奥さんです。が出てんの？でさらされてる。でこの方女優さんなんで、そうでこのスリザーって撮るんですけど、このスリザーがちょっとこけるらしいんです。また S や。うまくいかなくなっちゃうんですよ。でこのシリーズでせっかくその前でちょっと売れて、あいつすげえなってなったのが一気にダメな感じになるらしいんですよ。幸せになっちゃったから。幸せになってこうなっちゃうんですよ。あらららら、よくあるやつ、クリエイターの。でもう一個入っちゃうんですよ。もう一個入っちゃうの？奥さん出てっちゃうんです。何かは残ってくれよ。何かは。そして全てそこでガンちゃんどうなるかっていうと、どうなったんですか？典型的に酒とドラッグに溺れます。いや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 。そんな中で撮ったのがスーパーなんです。なんやここでな。こっちか。こっちが後か。だからこのヒーロースーパーヒーローっつってスパナでぶん殴りたい、しかも女の顔に穴開けるのはガンちゃん。おめえか。おめえだ。ただ恨み晴らしたかったんだ。そうでちょっとこれ普通さ外れるじゃん。でもこういう気持ちのやついるんだやっぱり。いるけどそのままやる？そのまんまやったでそのまんまやったらいいじゃんって話になって、でガーディアンズ・オブ・ギャラクシーの企画を引き継いで、でやりますよって言って奇跡の復活するの。おかえり。でこの時ちょっと昔は有名だったけど、ちょっともう無名になって愛を失ってるわけですよ。愛を失った。あれ？ちょっといろいろこの映画に出てくる人たちの何かにみんな失ってますからね。もうすでにガンちゃんで、原作の中にあるいろんな要素を再構成して作り直してますから、ちょい役で出たやつもえらく前に出てきたりとか逆のパターンもあったりして、つまりジェームス・ガンのガーディアンズ・オブ・ギャラクシーなわけなんですよね。なるほどね。でこれ前にも言いましたけど決定的な2つの発明があって、これが本当にうまかった。センスがあって、なんでしょう。いやそれのいわゆる B 級なんとかのノリで全部行くのではなく、まず1個は 80s ポップスをスペースオペラにしてしまった。これはすごいっすよね。それはすごかった。これすごかったね。でしかも整合性が取れてた。主人公が宇宙にさらわれる時に80年代だったからお母さんからもらった、カセットテープに入っているミックステープ、このミックステープっていうのがその当時流行ってましたから、好きな曲だけ入れて、つまりこれ文化を持って外へ行くんですよね。でこのアイデアがもう抜群だったのと、もう一つフラッシュ・ゴードン、フラッシュ・ゴードン好きだったらしいです。でフラッシュ・ゴードンはクイーンが歌ってましたよね、主題歌ね。ああそうだっけ。でクイーンの曲で「スター・ウォーズは嫌いだ」っていう歌詞出てくるんじゃないですか。そうなの？でそうなんですよ。で80年代ってこのちょい前に「スター・ウォーズ」出てくる。で「スター・ウォーズ」のちょっと渋い感じの黒と白と赤しか出てこない印象の SF っていうのが非常にクールだった。そしたらめっちゃ赤と金で来た。なるほど。ピッカピカのやつ来ちゃった。逆張ってきた。でこれは「スター・ウォーズ」派からするとすげえダサい。でもいやこっちの方が良くないって思う人たちもいたと。でガンちゃんはこっち拾う。なるほど。でこっちの流れは歌丸さんが言ってたけど、こっちの流れは「スター・ウォーズ」のせいでもう消えていった。そうでしょうね。まあ今ないもんね。だからでも SF の可能性はいっぱいあったと。あったんだ。つまりカラフルな方向の SF っていうのはあったっていうのをもう一回ジェームズ・ガンがやってったっていうのが、これが結構大胆な
ビジュアル的なその、革命だったっていうのと、なんといっても俺が一番すげえなと思ったのが、この発想もすごいんだけど、こんなに鬱の時代に過去を克服したヒーロー像なんだよね。だからさ、お母さん死んじゃった、さらわれちゃった、一人ぼっちって言って、そしたらさ、円嘆くじゃん普通は。嘆くよ。違う、もう曲ウォークマンで曲聴きながら踊ってんもんね、一発目から。踊ってる。あの瞬間にもう違うフェーズ来たんだって思わすようなワクワク感すっごいある1話。つまりそれくらいね、作り手のね鬱に引きずられてたんですよ我々は。来た。これが好きなのは分かるよ、はい、これが好きなんて、これ面白いもん。これはこれで面白かった、これはこれですっごい面白かったけど、でもなんていうのかな、あまりにもその作り手の鬱が続きすぎるとか、こんなひどい過去があったからそれを克服するまでの2時間とか見せられるの辛いじゃん。だけどジェームズ・ガン、これガーディアンズは本当に一発目からそういうこと克服している風のキャラクターばかりが、克服してるっていうか、それをだから抱えてはいるけど表に出さないっていう、そうなんです。そこが小黒さん、その通りなんですよ。その通りなんですよ。その通りです。お前いいこと言ったらしいぞ。それを3で解決してる。そうだから1と2では、あくまでもそのほとんどのキャラクターが生きがってんだよね。生きがってます。特にロケットが。ロケット生きがってる。ロケットは生きがってます、ね。だからあれがむっちゃ切れるもん。一番地獄を見た人間が明るく生きていくためのスキルっていうか、生存戦略なんだよね。もうその悪口ばっかりでさ、ひどいことばっかり言ってさ、ひどいことばっかりやってしまうっていう、やり方っていうかね、優しさを見せないみたいなさ、そういうのも含めて、生きがる、ニヒルに斜めに見るみたいなやり方っていうのがあったっていうことですね。でこのガーディアンズ・オブ・ギャラクシー、古傷をいじれる強さっていうか、それね、もう見た目のこともいじれる。悪口言い合える関係がやっぱ一番健康的ですよ。健康的な。信頼してるし。もうそんなにみんな今強くないから、ちょっと言われたらもう眠れないから。いやじゃねえよ。眠れないよ。いやじゃねえ。すぐお前気をつけないとすぐデリカシーのない男になっちゃうよ。そりゃそうですよ。そうだよ、認めちゃダメだよ。デリカシーなんか何やめろみたいな感じですよ。美味しいのみたいな。捨ててきたもんな。でもそうなんだよね。このチームではそういうノリですよね。だからずっと喧嘩してるし。そうもう最初なんてこいつむっちゃかわいそうやもん。だってみんなが喧嘩してて、その時にこいつが言った言葉で忘れられへんのが、だからお前たちは友達がいないんだって言うんですよ。全員に向かって。めっちゃ笑ったもん。シーンってなるの。なるって。わけわからへん。そうかもみたいな。そうちょっとへこむ。すごいネズミって何回も言われるしさ。そうあれおもろかったな。アライグマっていうんじゃねえっていうパターンとさ、あとこの木の枝がっていうさ、でこいつはこいつでなんか言葉の裏側が全く読めへんからね。そうなんかこういうジェスチャーやって殺すっていうジェスチャーやってるのに、なぜお前は首を撫でたんだって何言ってんの。かゆいのか。真面目な顔して。こいつは噛み合うわけないねん。比喩が全くわからない男として登場していくって、めちゃめちゃ真面目にそれを答えてるだけにちょっと痛い感じっていう、それも全部いじっていいっていう感じなんですよね。だからこれすごくサウスパークっぽいっていうか、サウスパークっぽい悪ガキっていうか、悪ガキっていうのが一番近くない。ジェームズ・ガンっていうのはオタクでパンクでどっか懐かしい不良感があるわけですよね。もしくは不良に憧れてるかもしれないよね。このだからチームの不良的な感覚っていうのが、明るい頃の不良っていうかね、その深刻じゃない頃の不良だっていう。でこれがですね、奥野さん、ガンちゃんの中がロケットだとするとね、ロケットって悪口ばっかり言ってんじゃん。言ってる。言わなきゃいいことばっかり言うじゃん。この人ツイッターで悪いことばっかり言っちゃうんだよ。そうなんだ。で、なんでそれをツイートすんのっていうのを。そんな炎上野郎なんですね。でしかもそのギリギリのやつ言う。でこれ面白いだろみたいな感じで、なんでみんな面白がんねんだよみたいな。なるほどなるほど。そう悪ガキなんやな。そのガーディアンズ3の脚本も全部出来上がって、さあ撮影入りますみたいなタイミングで、この人トランプ支持者からかっちゃった。からかうんや。そしたらトランプ支持者がめっちゃ怒って「お前どんなツイートしてっか全部晒すぞ」っつって掘られたの、過去。それがガンガン表に出てきちゃって、ディズニーが頭抱えちゃって、こんな人をディズニーで監督してることはまずいんじゃないかってことになって、緊急で解雇される。この人一回クビになる。これがもうちょっともう面白い。だからあれだよ、
脚本できてんのにだよ。うんそしたらどうなったかっていうどうとなったんですか。役者たちが「いやガンちゃんじゃなきゃ無理だよ」っつって。へえ。あのツイートの内容は共感しないよ、良くないと思ってるよ、うんだけど俺たちはガンちゃんとやるからっつって緊急でみんな同意、それだけじゃなくって泣ける。ファンがね、ガンちゃんでやれよっていう署名まで始まる、へえ。何万人もの署名が集まる。あら。一方でガンちゃん何してるかっていうと、んこっちやってるスーサイドやっスクワットとんのかいなんか。スーサイドへスクワットで、ん結果出しちゃうんですよ。出しちゃったんや。ここでも父親殺しですでまた S やなそしてこっち見てへんから俺ピースメーカこれ見てへん。ー、はい、この辺でほとんどガーディアンズ・オブ・ギャラクシー的なことをやっていくわけです。でここで何を彼が証明したのはやっぱり新しいってなっちゃったらしやっぱり新しい。い。やっぱ新しい。うわーそうカラなんや。フルで明るいへーだからやっぱりこれ彼でやるしかないんじゃないのみたいなことで、いいね監督して復活っていうさちょっとケモフレの時思い出しますね。あれは復活しへんかったけど。復活でしなかったですけどね。いい話。でもそうですね、そんなこんながはい非常にこの作品といろいろ重なってくる部分はあるよねっていうことでね、なんか泣かせるんですよね。そうなんですよね。で父親からの虐待っていうのがあったせいでずっとそればっかり書いてるんですけど、今回は父親といろいろあったけどお父さん亡くなるんだよ。この方のお父さん亡くなるの。そうなんだ。で寂しいよなんてツイートしちゃうのこの人。あら。あらつまりお父さんに対する憎しみもあるんだけど、愛情もあるっていうすごい非常にそうで、そこで「うるせえバーカ」って言ってたんだけど、もう一回そこにこう向き合おうっていう、つまり虚勢を張ってた自分と向き合うっていうことが今回の作品の中入ってくる。そうするとこのロケットが過去に振り返ってっていう今回の作品っていうのはガンちゃんが過去に遡って自分が何されてたか、そしてどこへ向かうべきなのかみたいなことっていうのとその重なる作品になってたなっていうことなんで。なるほどね。そうなんですよ。だから泣けないわけないのと、それはだからこの本気が入っちゃっててっていうことなんですよね。はい。ちょっと振り返ってちょっとざっくり振り返ると1作目でははみ出し家族集結編だったんですね。そうですね。そうですね。ざっくりそういうことだったんですよ。でここで生まれるのは、それぞれ、属することができなかった者たちが、集まって、みんな捕まって、脱出してそれで、新しいファミリーを作るっていう、つまり疑似家族集結ものっていうか非常にこうシンプルで分かりやすい話だった、だから家族がなくても自分たちで家族作ろうよって話だったんですけど、2作目だと作った家族いろいろ大変だなって話になっていくっていう。そう。でもう一個でかいのが父との対決この、お父さん本当のお父さんがいたと、で、そのお父さんが、やってきてで、お前は俺の息子で全能の力を持ってると、神のような存在だというようなことを言われてっていう、これよくある展開だけどね、で本当のお父さんに会っちゃった、でそれで本当の家族に会っちゃったんだってガモーラに言うんだよね、でガモーラが私たちは本当の家族じゃないのっていう一発言えるのが2でしたよね。I'm Groot, I'm Groot。でここでちょっと面白かったのは、はい、さっきジョージ・ルーカスの話冒頭でしてんだけど、してました。ジョージ・ルーカスも親殺してるね。だジョージ・ルーカスも父親っていうのを憎悪してて、この2つだからねすごく似てて、スター・ウォーそうだけどこれ世代が違うの。でジョージ・ルーカスにとってはジョージ・ルーカス団塊世代だからね、だから戦後の時代を生きてる。だけどお父さんは戦中生きてるから、だからルーク・スカイウォーカー、これがルーカスでダース・ベイダーがお父さんっていうことで、お父さんがどんな過酷な戦争を生きていたのかっていうのがクローンウォーで、だからそのプリクエルの1、2、3でお父さんの人生っていうのを向き合うってことで、アナキンね、アナキンのね、話になるっていうのはこうなってくるんだけど、もう割とさここでのさ出てくるダース・ベイダーってかわいそうな人なんだよね、ちゃんと。そうですね。で結
構、うんもうこれ何回も言いますけどこの番組でも、やめとけよ全部はヨこのーダ緑のやつのことやめとけってお前あいつの緑のちゃん話とやめとけってちゃんと教育がな弟子をそれはそうやしかもさこいつがコースとかなんかな適当なこと言うから、こいつがなんでって聞いてるのいやもうそれはもう言わへん寝るわ俺緑寝るもう寝る寝る緑が寝るわちゃんとしてくれよっていう寝るわちゃうわおお前前のせいやからなっていうそれはわかる、まあそうなんですけどちょっと面白いですよね対比できる感じがあってこっちはねその、ピーターは君らの世代だよね、だからどっちかっていうと氷河期世代に出てでこのエゴってお父さんは、まあその本当にその名の通りエゴイストなんだよね、でこれ日本でいうと白毛世代だと思うんだよね。ほうほうなるほどつまりその団塊世代は社会のためにって思ってたんだけど、そういうこと言ってるのがダサいから個人のために個人的に生きようっていうふうにして振り切っていく、そのなんとな、その社会的なことを考えるのはもうかっこ悪いよ、ダセえよっていうふうにしてしらけていくんだけど、そのしらけ世代的な感じになっていく。だからこれ実はちょっと違うっていうか、まあ、大きく違うよなっていう同じ父殺しでもなっていう、でもう一つ面白い共通点があって養父なんですよね。はいはいはいだから応援おじさん優しい普通の人なんだけど、こっちのヨンドゥはやばいやつだったっていうさ。口笛でやり飛ばしてきますからねそうやりか知らんけどもだからサラはこっちは預けられてどっちかっていうとね、はいスター・ウォーズの場合はね、はいそうで農場手伝わせてこんな暮らしは嫌だよとか言ってんだけど、結構あったかい暮らしちゃんとやってしてるよこっちはもう本当にろくでもないチームのその一員にされてっていうだけどここで愛情を受けてたっていうまたこれややこしいやつが入ってくる。だからヤクザに拾われたみたいな話だよねこっちはそうですね、完全にマフィアの一味になったみたいな感じではあるかなとは思いましたね。で、ただ共通点が血統は最高なんだけど父親が最低。はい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 そうっていうここがやっぱりちょっと同じところだっていうね。だからそのまあ神になれるんだけどねこの人ね。でも2で神になることをまあ拒否するということでね、彼はジェダイ引き継ぎますけどねっていうことですね。はい、で2で、ちょっと印象的だったのが姉妹喧嘩虐待されている姉と妹が、戦うっていう、これもよくありがちなやつだよね。親がひどかったから親が兄弟間で競争させるってよくあるやつで、でお姉ちゃんの方ができるからって言って妹が。でこれは本当ひどかったよね。2人戦わせて負けたら改造されちゃうんだからね。恐ろしいで妹は全然勝てなかったからガンガン改造されてしまってでお姉ちゃんは憎んでると、っていうこの関係っていうのこれもすごい現代の批判になっていたっていうのがでしたね。まあ、ガーディアンのやっぱ面白いとこは、その男のさ、男と男の親に対する関係と同時にその、まあ、要は家族のある種の問題っていうのは一応全パターンあるっていうかさ、親がわからないとかも含めて、なんかそこら辺の回収はすごいなってやっぱ思いましたね。それは他のマーベルとちょっと違う作品だったなと思うんですけど。この二人の母ちゃんって出てきた母ちゃん出てけえへんかった出てきてないよな、母ちゃんってだからつまりどうやって生まれたんやろうねつまりつまりいやそれはちょっと気になったなと思ってそこら辺も分からへんけど分からなくていいんやけどさ、で「スター・ウォーズ」もそうだし「ガーディアン」もそうだけど、非常に個人的な家族の問題をスペースオペラでやる。でエンタメにしはってねエンタメにしはってねエンタメにしはってくれるっていうか、で周りが本当に巻き込まれて気の毒っていうね、そうそれでもよくあるやつですよ。北斗の拳もそうだったでしょ。あれ兄弟喧嘩なんですよ。そうです、壮大な兄弟喧嘩。だからそういうのはいつの時代もあるわけだよね。本当は兄弟じゃなかったっていうね。そうです。そんなオチがあるんですか。ただでも兄弟はいるのよ。どういうことどういうこと。ケンシロウの兄弟はいるんだけどラオウとは兄弟ではないっていう。あ、そうなんだ。っていうのが2で明らかになるから。2で？ってそんな設定だったのみたいな。じゃあいろいろ改変されるんだ。アニメで言うと2ね。アニメで言うとね。だからもう引き伸ばしがすごいから。イワーショックなんでそこで。本当ウェルカムトゥーディスクレイジーナイトになる。ウェルカムトゥーディスクレイジータイム。クレイジータイムになっちゃうのか。それはともかく。時はまさに世紀末ですから。それはともかく1でみんなを守って亡くなったと思ったグルートが2で赤ちゃんになって出てくるっていうんで、ここすごく面白いよね。だからみんなで育児をしているっていう
ね子育てをみんなでするってことなんで、本当に疑似体験っていうか、家族の疑似体験って言ってそうっていうやつですね。はい、なのでこの作品ってあまりにも家族の話ばっかりで、でこういう批判があるんですよね。家族とか仲間だけを救う物語なんですかね、っていうすごく閉じた話になってしまったって印象があって、それで批判されてた部分はあったんだなっていうのはあったんですね。ありましたね。ところが3でこの問題を解決しますね。それぞれの個人がそれぞれの道行こうというふうな話に展開になっていくっていう。いやそうなんですよ。素晴らしかったですね。本当に最終回でしたよね。最終回まさに最終回。一番大きくてヒューマニズムでっていう、ヒューマニズムでもないっていう、そのもう一個超えたさ、なんか一番。まあそれはこのロケットっていう主人公の一人だからできたことだなと思って、だから俺3が一番好きになったんですよ。その1と2ってやっぱスターロードの話なんで、主軸がさ、なんかそこでなんかちょっとあんまりスターロードに乗れなかったんですよね。あ、そうなんだ。単純に。だけど3はなんか本当にジェームズ・ガンさんが全員を愛してるっていうのがさ、すごい伝わってきたし。そのスターロードはスターロードでようやくその悩みがさ、ようやくこの、分かるっていうラインっていうかさ、このガモーラとの話もそうだし、なんかその大人になってからも悩みがあるっていう、なんかそういうところも含めてすごい良かったんですよね。スターロードも好きになったし、あらそう、もう万事よしやん。万事よしだからその前にソウをマイティー・ソーを乗せるんですよ、ガーディアンに。それで旅していろいろ問題を起こすのよ。あ、そうなんや。でラブ&サンダーでもうお前降りろみたいな。そう降ろすの。そう降ろしてもうラブちゃうやん。ブーって置いてっちゃうぐらいの勢いでだったと思うんだけど、なんかそういうのもちゃんとありつつだからすごいね、もうずっと見てるんで。だから最後にその全員に見せ場と決着っていうのを用意してる3っていうのは。なんかこの後さ DC に移ってスーパーマン撮るって言ってるけどガンちゃんねなってますけど、ある意味そのマーベルでの決着っていうのはちゃんとつけたなっていう感じがしますね。気持ちよくちゃんといけるような感じでしたもんね。この作品作ったことで。そして3なんですけど、ここから3の話なんだけど。ようやくいや面白かったガーディアンズ特集っていう感じですよ、もう気持ち的には。ようやく行きますよ。充実してましたよ。いや50分以上経ちますけど、これがやっぱ面白いですよね。ガモラを失ったピーターそうから始まるっていうさ、しかもさこいつさなんか酒みたいなのに酔っ払ってんじゃん。むちゃむちゃや。つまりさあの頃のガンちゃんでしょ。ほんまやな。ああなるほどね。離婚した後のガンちゃんがピーターになる。完全にそうでしたね、今話聞いてたら。そう言われるとセリフが素晴らしいね。どのセリフ？いやその後で言おうよ。いやいやお前それあれね、俺あれが一番良かったんですよやっぱり。セリフで。一人分かってんの？ほんまに分かってんの？そうだからか。これまあいいや、あります続き。いやこれ一番最初にね一番最初の曲アライグマ先生がさレディオヘッドの曲歌ってレディオヘッドから始まっちゃったもんね。でそのレディオヘッド先輩のクリープっていう曲は93年か2年の曲なんですけど、なんかイスラエルかどっかで最初ヒットしたんですよ。放送禁止用語ばっかりやからイギリスで流せへんくて、イスラエルでヒットしてアメリカでヒットしてイギリスでヒットしたっていう謎の経緯を取った曲なんですけど、すごいね。そう歌詞の内容が何やったっけ、俺はウジ虫や気持ち悪いやつや、こんなとこにいたらあかんねん、こんなとこいたらあかんねんっていうのをずっと言ってる。役がいいね。そうずっといたらあかん、いたらあかん、いたらあかんって、君はすごい綺麗で特別やな、俺も特別やったらよかったんでも俺ウジ虫や気持ち悪いねん、もうここいたらあかんねんっていう歌詞。そんな太宰治みたいな感じなの？いやそんな歌詞やねクリープはね。でそれをアライグマが歌ってんねんけど、その通じるとこありますよね。ガンちゃんそういう気持ちそうこっちは酔っ払ってアライグマの心はあれでっていう。しかもね泣けるのが、それお母さんのテープに入ってたんじゃなくてヨンドゥからもらったズームに入ってる、ズーに入ってる、 MP3 プレイヤーに入ってる曲なんだよね。だから今回流れてる曲はお母さんのくれた曲じゃなくって亡くなったヨンドゥのくれた曲っていうのがここがまたその2から3への泣けるところではあるんだよ。
でだからまさかのレディオヘッドなんだって。そうですよお母さんの選んでた曲は結構さ、その能天気な曲多いじゃん。あれ80年代ですも80んね年代までなんでそれが40セレクトになるとっていうことでちょっと変わってくる。90年代になるんですもんね。90年代になってくるんですよね。っていうところもちょっと面白かったなっていうのと。面白かったでそこで、ガモーラいなくなっちゃったけど、ノーウェーってところでね、再生をね、そのもう一度一からやり直そうよみたいにやってると、いきなりこの誰だよお前はアダム・ウォーロック登場。そうしかもこう愛者許さない行ってきなさいってよくわかんないですよ。唐突な展開だし、いやしかもマジでこいつどっかで出てきたっけと思って誰みたいな。そうそうこのお前俺誰結構スピンオフ見てたけどこんなやつおったかなってそうでもね原作に出てんですよあそうなんちゃんと。あそうなんだでそれで別にちゃんとしたシリーズもあってマーベルでは一応その有名なんだよ。でこいつがいつどんなタイミングで出てくるのかっていうマニアな人は分かるんだよ。だからなるほどねここで来るのかだけど普通の人知らない。知らないそこがまたガーディアンなんだけどまた例のことこういうわけのわからない登場。しかもこの人ね内面が4歳か5歳ぐらいですからね。だから生まれたばっかりのそんなちっちゃいんだそう中学生とかだと思っただから心が生まれたばっかりの子供みたいな感じで、まだママみたいな感じになってるから、この人やることが極端なんですよね。でドーンでこの本当に多いよねジェームズ・ガンの映画ってドーンっていうので全部ぐちゃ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 みたいになってなんかホームランダー来たのかなと思普った通死ぬよ全員みたいなさ。そしたらまさかのロケットがやられちゃってっつってでロケットが回復手術したいんだけどしたら死んじゃうっていう設定がされてたっつってでそのキーロックをなんとか解除するためにガーディアンズなんとかしなきゃいけないよねっていう風になるっていう話が今回の話なんですよね。だけどいきなりこれがドーンってくるでなんでこいつがドーンってきたのかっていう話も後で分かってなぜかこいつがなぜ来たのかっていう話があるっていうことなんですよね。この絶妙ですよねこの人選がこの俳優の。この方ね。なんとも言えない間抜けな顔してる。そうなのよ。いい顔絶対に本物の勇者ではないのよ。本物の当て馬なのよ。でも勇者だって言われて育ててきたられた男の顔してんのよ。ダメなのよ。偽物なのよ。すごい才能だと思う。そういい顔してる。だってこんなこと言ったらあれだけどもう絶妙にダサい顔してるじゃないですか。そうなのよ。みんなをこうなんか安心させるというか、そう。こいつは多分とちるだろうなっていう。で何回もドーンまたやってるよドーンっていいよね。でいいタイミングで反省しちゃうんです。そうね。でこれがちょっと後半ちょっと話そうかなと思っておりますけどね。で、ちょっとじゃあ前半最後この話かな。だから今回でちょっと面白かったのが、はみ出し者、どうしようもないやつらが集まってるチームの最大の敵は完璧を望んでいる存在っていうのが、出てくるっていうね、ハイエボリューショナリーっていうさ、この方なんかななんだっけ仮面を取ったロボコップって言われてましたよね。か、仮面を外したダース・ベイダーかみたいな感じのルックですけど、この人は完璧な世界を作ろうと思っているっていうことなんですよね。多分これジェームズ・ガンにとっての最大の敵なんじゃないの？最大の敵。俺なんかも最大の敵だと思う。完璧を望んでいる人っていうのが俺大嫌い。あら。だって完璧なんかないんだから、それはお前にとっての完璧なんですでにそこから虐待起こってんぞってあらって俺はもう思ってるわけ。ドキだから100点取ろうとしろって言ってる人は俺大嫌いなんだよ。100点っておかしいじゃんもう。完璧な答えじゃないですか。なんですか？いやいやその意見が完璧な答えじゃないですか。うまいこと言おうとしたな。レトリックきたか？やりたかった。やりたいことが多かった。揚げ足取ろうとしたか？いやそんなことない。いやなんですか？気持ちわかるんですよ俺。完璧主義だから。完璧主義者って完いう璧主義よりはかなんでその服で出てくんだよ。もうちょっとレベルをね下げてほしいんですよ。何が？ソシャゲとかいろんなゲームね0年代以降出てきたやつって基本的にリセマラっていうのがあるんですよ。何ですかそれ？リセットマラソンっていう最初にガチャですごいレアなあれが例えば星7とかが最高やったらそれがすごい確率ちっちゃいけど出たりするんですよ。でもその星7より星6のこの固有スキル持ってるやつの方がいいとかそういうのがもうあるんですよ攻略サイトに。だからそれが出るまでずっとかわいそうすぎる。一回ダウンロードしてでダメだったら削除してもう一回ダウンロードしてっていうのをリセットマラソンって言うんですよ。これ気づいたら3時間ぐらいやってるんですよ。やってんのかよ。やってしまう人たちいるでしょう。これがハイエボリューショナリーですよ。何言ってんねん。
それはハイエモレベル選手らにちゃうよみたいなことやと思ってください。でもまあ別にそのわかるまあ確かにね、その不創幸にしか作においてしない人を100点主義は。だから自分しか満足しないってことなんですよこれ。でもそんなもんさ次の瞬間には変化するんだよ。諸行無常だから、だからその瞬間100かもしれないけど次の瞬間違うものになっちゃう。しかも価値観って変わっていくからそれをずっと追いかけ続けなきゃいけないからもうほんときついと思う。いやきついですだきつかったでしょ。バカってことでしょこれって。バカだからこの最悪のバカをみんな全員で一人ずつ殴るっていう最高の映画いやだ。あれもね鬼滅の刃思い出してましたもん。気持ちよかったねみんなで行くっていう。みんなで行くってまあアベンジャーズも大体そうですから。この演出とも素晴らしかったですね。はい。あ、時間来ちゃいました。時間がしてしまいましたけど。でこの後ちょっとロケットの話とか始まるんですけど、はいはい。あと指導の話とかいろいろやっていこうと思いますが、奥野さん。はい。はいということで、はいはいはいちょっとガーディアンズ・オブ・ギャラクシー3なんですけれどはいも、後半ちょっとさらに。うん深いところまで行きたいんですけど、来週の山田理事のヤングサンデーは6月の3日、土曜日でございますね。はい、ついに、あれを語る日が来ました。新仮面ライダー。もうだいぶだいぶあれですけど、なんかもうエヴァのキャラクターがライダーのね格好してみたいな、そういう特典がね見に行ったらあるとか、新エヴァンゲリオンと新仮面ライダー抱き合わせで同時上映みたいなとかやってるくらい、あそうなのちょっとね大変な感じなんでございますけれども、その新仮面ライダー、もちろんこの方をお呼びしてやりますね、村枝健一先生を、再びお呼びしまして新仮面ライダー徹底的にやるんですけれども、さらに豪華ゲスト、ダロメオン先生お呼びしまして、プラス結構久しぶりですけどもおうちライダーも呼んでライダー祭りです。ただの村枝先生ファンなんであいつ、ぜひってことで、そんな感じで俺が一番ライダーわかんないし、レイジさんもそこまでね、そこまででもリアタイ世代ですけどね。いろんな角度から新仮面ライダーちょっと掘っていきたいなと思っておりますので、多分このうちの番組が一番新仮面ライダーを熱く語るんじゃないかなと思います。ぜひ期待しておいてください。よろしくお願いします。そして来月ちょっと軽く言いますと、推しの子をやろうかなと思っております。話題のだからさ、それフライング気味でやるっていうさ。そうですね。でもね、ちょっとね、いろいろと後手に回りすぎたんで、ちょっと今話題になってるやつやろうかな。しかも俺割と前に話してるんで、後々になってしまいます。これもね、ちょっと遅いということね。ちょっとヤンさん遅れすぎてる。それがヤンさんなんですけどね。そういうのもあっていいんじゃない？たまには。早めにやるのもいいかなと思ってやろうかな。そんな感じですかね。あとマティスとかもいろいろ考えてるんで、ぜひぜひいろんなバリエーション豊かにこれから夏に向けてヤンさんやっていきたいと思います。あと俺正月にガンダム祭りとか言ってたくせに全然やってないからやります。合宿はしたんですもんね。やりました。風化してません？いやガンダムやってくれって言われるんでV だってジョージさんが今 G ガンダム祭りやってる。そう一人 G ガンダム祭りやってますから。レイさんもそれ乗っかっても大丈夫？いやすいません。G ガンやって俺のこの手がばっかりもらえるって。何言ってんだかザクを憲法の達人が蹴りで倒すんですよ。王者の風。生身の人間がザクをね蹴りで倒したりするよ。あれ言ったらあかん。でも彗星は見てへんのやぞお前。彗星は見てますからね。そんな感じでやっていきますのでよろしくお願いします。でですね、来週なんですけども、なんと放送の前にレイさんがあるイベントに出席する。ちょっとだけね。これは宣伝しておきます。ちょっとリンクだけ。NFT のなんかそのシンポジウムなの？なんだ？フェス？愛ちゃんと久しぶりにねトークショーやります。ちょっとだけ。NFT アート東京3のトークショーになぜか山田礼二が。詳しいことはよく知らないけど。詳しいことはよくだけど行ったらなんとかなんじゃない？一番わからない立場からね。攻めていってもらいたいなと思って。たまたまそこにいる人はぜひ来てください。そんな感じでよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあ後半いきますかね。はい。ガーディアンズ・オブ・ギャラクシー3特集後半いきましょう。アスタラビスタバイバイ。